皆さんこんにちは、こんばんは、アスカです。今日もスーパーマリオメーカーやっていきましょう。今日はこちらのコースからやっていきたいと思います。テレミキャッスルウルトラノーマルですね。私が実況を始めた1年前にちょうどやったコースで、アスカチャンネル1周年記念ということもあって、今はどんな感じでクリアできるのか今日は挑戦してみたいと思います。まあ、その時クリア率 0.5% ぐらいだったんですが、結構下がってますね。それでは遊んでみたいと思います。遊ぶ。これはヨッシー、ヨッシー乗るんだっけ。動画見たけど忘れちゃった。ヨッシー乗って、あれ甲羅をさ、バネにさ跳ね返んなきゃいけないんだよね。オッケー、こんな感じだ。やばい、衰えてるんじゃない、もしかして年齢とともに。やばまあ1年経つと衰えますよね。やばい、めちゃくちゃ上手くなってて、もう一発でクリアぐらいのイメージだったんだけどな。おっしゃ、で食べる、吐く、声がなんかガラガラになってきた。あ、わかった。ほら。おし、これ、あーん、食べる。出す。はい。じゃん。じゃん。え？ほい。よし、ここ上手くなったよ。はい。ほい。焦るな。おし。さあ。タイミングがちょっと違うぞ。はい。じゃん、よし、はい、食べる、おい、わあ、えい、よっ、じゃん、来た、はい、なもうやめて。いやー、多分さ、私が上手くなりすぎて追いつかないんだと思う。コースがコースが追いついてこないんだと思う、私に。なんか動画ではオープンとこ行けばクリアできそうみたいなこと言って言ってた。これはね、あの昔の動画はこちらですって言いたいんですが、ちょっと恥ずかしくてね、あの言いたくないな。ちょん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 の入る。よし、こっから、はい、よし、はい、食べる、オッケー、はい、ほい、来た、ちょっと遠いから気をつけて、おい、来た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 みたいな感じで言ってたから、私の動画で来た来た来た、やったー、いけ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 、やったー、声高っみたいな結構時間かかって、20分ぐらい時間かかってしまいました。いや、当時はね、3時間ぐらいかかったので、まあ、じゃあせっかくなんで、テレミキャッスルウルトラハードもやっていきましょう。クリア率 0.02%。このコースはクリアするのが夢でした。で、半年ぐらい前にね、クリアできました。さあ、半年後、再度クリアできるのか、挑戦したいと思います。遊ぶ。も面白いね、やってみるのもね、自分の衰えが。ちょっとやり方全然忘れたえ、どんなんだったっけはい、合ってる、おい、合ってる、ちょっと、あ、全然わかんない自己流でね、いっちゃおうかな、ほい、おい、よいしょ、こっから、はい、どうやって入る、そっか、出てきたパウに乗る、そして入る。大丈夫かな、アスカさんやり方全然違うよってコメントいっぱいもらっちゃうかもしれないんですが、あピーがいなくなっちゃったよ。あかん、あかんぜよこれは、マジで汗かいてきた。冬なのに汗をかいてきた。はい、よっしゃ、
あ、乗れない。おいやー、おいー、よし、オッケーオッケー、これだね。よし、どっち、左か。なんと、おっしゃ、なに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 、あ、これか。こっからちょっとね、難しくなるんですよね。ほい、こっから、はい、ジョン、ジョン、ジョン、よし、はい、頼むよ。あー、できなかったか、ボムちゃん。うわ、間に合うか。うわ、今度こそ、破る。いけ、よし。で、これで左壁キックだよね。ほい、うわー、壁キック、ほい、あー、ダメか。ちくしょう、らにょらなめんじゃねえぞ、これ。はい、ジョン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 と、はい、行きますよ。いけ、よし。いける。ジョン、ジョン、ジョン、よし、いいよ。で、これで入れる？よし。クリリン2回、ここ覚えてる。ほい。で、Pを。ちょっと待って。マジで？よし、行きますよ、よし。おい。はい。登る。はい、おら、行くぞ。ここはちょっと難しい。おい。はい。はい。おい。で、ちょんちょんと入る。よし、来た来た。行こう。これ決めよう。うらぁ、はい、チュンチュンチュン、出た。はい、通りますよ。はい、間に合いそうだね。はい、オッケー。くるんくるんと、ピー気をつけようね。うらぁ、よし、危ない危ない危ない。ほい、よし、中華で、ここね、ダッシュしてしゃがむと大きいままいけるんだよね。いけ、あ、ちょっと早いよ。危ない、ちょっと、やばい、なんだっけ。はい、はい、のーヒップ、オッケー、入る。はい、で、こんな感じ。おい、あー、左の方ですね。よし、決めるぞ。ほい、よし、あ、これはね、ついていけばいい。うわ、こい、うわー、いつ直撃、マジか。ほい、ちょんちょんちょんと、で、入る。ほい、決めるよ。え、ちょっと待った方がいいね、ここね。おい、ほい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 、ちょっと待って。ほい、よし。で、この上が、第二の中間ですね。おっつ、はい、おらー、入る。いい感じ。はい、中間ゲッツ。で、クルリンを一回入れて乗る。あー、乗れない。まあ、ゆっくり行こうね、落ち着いて。やっぱ楽しいね、ウルトラハード。ほい、おい、おら、あ、ダメか。ちょっと早いか。おい、おら、よし、あ、大丈夫だね。ここは狭くてもしゃがめば、私はスリムだからいけます。おらー、あー、やばい、ちょちょちょ、落ち着いて。よし、で、ここはもう壁キック。おい、あー、ダメか。ほい、あ、バネね、持ってかなくても大丈夫だね。あー、スピンだったか、ちょっと間違えちゃった。はい、ぴょんぴょんの裏、バネありはこんな感じで乗せていくと。ほい、で、入る。よし、で、こっから、クッパ戦ですね。よし、行くぞ。なんかね、戦わなくてもこうやってかわしていけるみたいですね。あー、やばい、あー、やっちった、メットが外れてしまった。まあ、こんな感じで今回はかわし系でいきたいと思います。よし、行くぞ。あ、やべえ、外れた。あ、いけるか。あ、ダメだ。
ここまでクッパが登ってきてるとダメですね。さあ、いけるか。おい、よし、いけるんじゃない。あ、ダメか。くっそ。よし、決めるぞ。アスカさん頼む。おい、ちょんちょんと、ほら。おー、いいね、いい感じに爆破されました。ほい、入る。よし、これクリアしたら、はい、カップヌードルの、はい、抹茶味のシーフードを食べます。抹茶味ってすごくない。よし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 、食べた感想は後ほど。決めるよ。ほい、ほい、うらら、よっしゃ、かわせた。オッケー、チェリー、バイバーイ。性格悪いね。はい、クリアです。よかったー。はぁ、やっぱ楽しいね。久しぶりにやりましたが。いやー、懐かしい。これもクリアしたときかなり感動しましたね。よかった。まあ、18分もかかってしまいましたが。面白かった。テレミさん、いいね。はい、それでは今日は終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。いや、久しぶりにこういうのもいいですね。あの、昔やったコースを再度挑戦するっていうのも楽しかったです。で、今ですね、1周年記念としてこれより10倍難しい鬼畜コースを練習しておりますので、皆さんぜひ楽しみに待っていてください。あと、雑談生放送なんですが、1月の31日、20時、夜8時を予定しておりますので、お時間ある方はぜひ遊びに来てください。昨日ですね、ちょっと動画をお休みさせていただきまして、友達と夜ご飯を食べてきました。で、回転寿司に行ったんですが、10皿も食べちゃいました。この後にあら汁とか飲んで、デザートも食べたので、まあ、かなり食べ過ぎですが、まあ、いっぱい食べてね、皆さん風邪をひかないように今週も頑張りましょう。それでは、アスカでした。バイバイ。